俺はね、今日ね、朝ごはん食べたんだけど、タンドリーチキンを食べたんだよね。最近ハマってるのは、そのタンドリーチキンにケチャップをかけて食べるのが俺の最近のおすすめで、食べてた時に窓の外を見たら一匹のテントウムシがいたんだよ。それで俺はそのテントウムシを探しに外に出たんだよ。そしたらね、玄関の前に一個の大きなゴミがあって、それをつついたら中からピッカピカなトマトが出てきた。